ことありげな春の夕暮れ石川拓木遠い国には戦があり海には難破船の上の酒盛り質屋の店には青ざさめた女が立ち明かりに背いて鼻をかむそこを出てくれば路地の口にマブの背を打つ背低い女 薄暗がりに財布を出す何か事ありげな春の夕暮れの街を圧する重くよどんだ空気の不安仕事の手につかぬ一日が暮れて何に疲れたとも知れぬ疲れがある遠い国にはたくさんの人が死にまた成長に押し寄せる 女葬子の叫び声海にはアホ踊りの疫病あ大工の家ではランプが落ち大工の妻が飛び上がる。